はい、皆さんこんばんは。こんばんは。はい、どうも皆さんこんにちは。大の上にチャンネル、あー、シャーってことで、ああ、まだなんかね、心臓が痛いんですけども、ちょっと心臓というかこの辺が痛いんですけども、ちょっとね、あんまりこう、なんか笑うのがきついっていうか、なんかそういう状況なんですけども、本日も頑張っていきたいと思います。だいぶね、この2、3時間ぐらいでまた回復してきたんで、はい、頑張っていきましょう。本日なんですけれども、まあ、ちょっとあのね、年越しライブ、ちょっとまだ消してないんですけども、年越しライブの方はちょっとね、なくなって、まあその分ちょっと、年越しも兼ねて、ここで、やっていこうかなと思います。はい。年越しもサッカー。まあ本当はね、いろいろ、まあ年越しライブってことで、ちょっと神社とかの方からね、サッカー観戦配信をお届けしていこうかなと思ってたんですけども、ちょっと体調不良により、ちょっとやむを得ず、同時からということで、ね、本当はちょっと外出なかったんですけども、なかなかうまく言わなかったというところで、本日も頑張っていきます。本日は、プレミアリーグ、マッチデイ18、間違えた、エバートン、アンドボーイズアンドブルー、マンチェスターシティの一戦をお届けしていきたいと思います。よろしくお願いします。ね、もうシティの試合になるとだいぶね、本当勢いも変わってきますから、本日も、もうシティだったらもう俺は、もう体調不良なんか腹抜けて頑張っていきます。本日は、マンチェスターシティ対エバートンの一戦、お楽しみいただきます。本日は脇脇ひろひの脇ひろさんは不在のため、私一人でお届けをしていきます。よろしくお願いいたします。さあね、この試合を見た方は、まあ、私と一緒に、年を越すことになるかと思います。残念でした。何でしょうね、年を越すということで。はい。ということで、まあ、年越しもあと8分ですか。2022年も残り8分です。皆さん、どうでしたか？今年1年間。はい。振り返ってみてどうでしたか？はい。まあ、ラスト5分ぐらいでしょ、喋るか。ちょっと。ちょっと拡散の方しますんで、しばしお待ちください。よろしくお願いします。いやー、今年1年間どうでしたか、皆さん。よいしょ。さあ、あと何分？あと5分ぐらいか？あと5分ぐらいで、年が越します。皆さん、2022年はどうだったでしょうか？私はね、ほんとサッカーにつけた1年だったかもしれないですね。おお、アルバレス。結構ね、皆さん、僕元気になってきました。はい。やっぱね、シティの試合見るとやっぱ元気になってくるよね。シャーラーやっていくぜ、今日も。だいぶ元気になってきました。気持ちがね、気持ちが。さっきなんか気持ちもね、ちょっと下にね、落ち込んでた時間があってですね。ちょっとね、なんか気分悪くなっちゃって、
全然外出れないし、なんか、それの、なんかどんどん悪影響で下に下がってたんだけど、シティの試合のおかげでちょっとね、今日はメンタルも倒れたいと思います。イゲノタニのチーズってことでね、はい。ノタニと一緒に年を越そう。ちょっと待って、コメントを表示していきたい。あと5分。イゲタニチーズ。チェルシーファンの週末さんコメントありがとうございます。今年もありがとうございました。はい。本当にありがとうございましたね。いろいろ助けられた部分もありました。本当感謝しております。お互いまた助け合って頑張っていきましょう。最後の1年でしたということでね。はい。また2020年もよろしく頼むということでね。また2020年はさらに多忙にね、頑張っていきます。あと、今年を終了まであと4分。頑張っていこう。Please welcome to Etihad Stadium, boys and bros, come on city! さあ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 。外で出れなくて悔しかったし、飯も一緒にね、会食もしたかったんだけど、できなかったんでね、ここをちょっとね、一人で全力で頑張っていきたいと思っております。よろしくお願いいたします。ちょっと動画のね、あれ6時ぐらいに動画撮ったんですけど、今日動画、8時に出た動画、ちょっとね、気分落ち込んでたんですけども、ね、もうシティの試合になるとやっぱ変わりますね。違うやっぱり。さあ皆さん、あと3分、あと3分、3分しかないよ。あとハッピーニューイヤーのためにキックオフだからね。鬼畜だよね、やってることは。さあメンバー後でちょっと紹介していきますね。まあ、今年の振り返りをちょっと3分ぐらいして配信終了じゃないわ、開始ということになりますね。はい。まあ1月の15日に、実は2022年の1月の15日にですね、このプレミアリーグというか、ダニ・ジョニーと脇裕のサッカー観戦配信がスタートしまして、長い、もうやっと1年というか、やっと1年ですね、僕としては。かなり長く感じた1年でしたね。はい。まあ、やっぱり起きてる時間が去年に比べて一気に長くなったので、はい、すごい長い時間でしたが、皆さん本当にありがとうございました。2023年はさらに加速していきたいと思いますんで、よろしくお願いいたします。さあ、まもなく年明けでございますよ。年明けのタイミングで何すればいいんだろうね。なんか空中にいましたみたいな、よくありますよね。空中にいようが、我々も。我々というか私は。空中にいようかね。あ、あと1分。1分切った。1分切ったよ。1分切ったよ。2022年もみんなありがとう。みんな2022年もありがとう。本当にありがとう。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 2020年ありがとう。最後、ちょっと最後の最後だけちょっと体調崩しちゃってもったいないけど、ありがとうみんな。時計がさ、しっかりした時計ないから、時間始まったタイミングでいくわ。来るよ、来るぞ、来るぞ、あと1分、来るぞ、来るぞ。23時59分から000へ、2023年1月1日があともうちょっとで、あと何秒わかんない。何秒かわかんない。わかんない。いやー！
なりました。ハッピーニューイヤー、皆さんおめでとうございます。おめでとうございます。やばい、また心臓痛くなってきた。皆さん、ありがとうございました。2023年も、2022年もありがとうございました。またね、勢いを落とさず頑張っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。黙祷でした。すいません。LINE が気になる。さあ、まもなく試合が始まります。明けおめのタイミングで始まります、このゲーム。まあ、現地時間では0時ですから、明けおめ、ノータニ明けおめ、2023年も見てください。よろしくお願いします。明けましておめでとうございます。よろしくお願いします。またまた今年も長い一年になりそうです。よろしくお願いします。さあ、まもなく試合が始まります。さあ、今ゲームが始まりました。さあ、左エンド、スカイブルーのシャツ、パンツの、白のパンツが、ホームのマンチェスターシティです。Live from Etihad Stadium. Please welcome to Boys and Blue Manchester City. 右エンド、ピンクのユニフォーム、黒のズボンが、アウェーのエバートンです。イングランド北西部リバプールに位置する、エバートン。グリソンパークをホームに置きます。エバートンスタジアムです。エバートンです。はい、すいません。やっぱ明けおめラインがたくさん来ますね、ちょっと皆さん。これ、ライン消しとくか。はい、すいません。ライン消しました。はさあ、前半が今、スタートしております。さあ、もう、明けおめのタイミングでね、もう観戦配信していくっていう、なかなかいないですけども。ファウル抜けましたかも。ファウル抜けました。ちょっとラインが止まんないんだけど、これなんで消したのに、さっき。はい、消したのに消えない、ライン怖すぎる。よし、ハロン大丈夫かな？怪我してないかな？
オッケー、怪我してないと思います。2023で一発目勝っていくよ。まあ、現地時間では9時間ぐらいの時差なんで、24-9で15時、まあ夕方3時とか夕方4時とかそのぐらいのゲームになります。はい、なのでまあこの試合でまあ勝って、あるいは試合が終わってから、まあ選手たちはまあ明けおめことよろってことですね。よかった、原野戻ったわ、よかった。無理しないでほしい、本当に。とにかく皆さん、ぜひね、コメントの方よろしくお願いいたします。え、なんで LINE 消えないわけこれ。怖いんだけど。ちょっと皆さん、すみません。もしかしたらピコピコ音が入っちゃってるかもしれません。そしたら申し訳ない、本当に。ちょっとなんか消えない。聞こえてんのかな、これ。さあ前半5分です。 LINE の音がうるさかったら申し訳ない、本当に。これ LINE 音消せんのかな。あいいよね。 LINE 音だって出てないか。あ、出てたかもしんない。消えたかも。今日はリコ・ルイスが先発です。2試合連続のプレミアリーグ先発になります。さあまだ18だ。ナイス。
勝。サラ・ストーンズ。今日は リコ・ルイス、ストーンズ・アカンジの2センターバックにアケの左サイドバック、中盤がロドリ、デブライネ、ベルナルド・シューバー、最前線ハーランド、右マフレズ、左ジャック・グリリッシュ、サス・グリリッシュ、さあ前節では2アシストでした。ハーランドは前節2ゴール、今季20ゴール目をマークしました。エリン・ハーランドです。さらにはデブライネも今季9アシスト、個人賞総なめです。マンチェスター・シティ、ストーンズ、ロドリ、ロドリ、ロドリからリコ・ルイス、ストーンズ、ストーンズから右マフレズ、マフレズ中に入って、あっとこれは主審が邪魔でしたが、まだ開け、ベルナルド・シューバー切り返す、開け、ベルナルド切り返して、ベルナルド、ルイス、さあデブライネ得意の位置、得意の位置、デブライネクロス、サマイボール、マンチェスターシティ、アカンジ、ロドリ、コメントはいくつか来ておりますので、マキ伊藤さんですか、これマキ伊藤さんですかね、コメントありがとうございます。かってことで、かってなんですかね、うわ惜しい、かってことで、ちょっとごじったのかもしれないですけども、はい、こんばんは、明けましておめでとうございます。私デネジュニーと申します。初見さんですかね、もしかしたらね。明けましておめでとうございます。2023年もね、この YouTube 頑張っていきますんで、皆さんもよろしくお願いします。さあで、ね、試合映像は、スポーティービーナウまたは、アベマプレミアムで、試合映像を見ることができます。皆さんぜひ登録してください。あ、スポーティービーナウは月額1300円、ただ今ね、なんか6ヶ月お得なキャンペーンみたいなのもやってますんで、スポーティービーナウさんはぜひご覧ください。アベマプレミアムは月額、あ、じゃあ2週間無料というのが今始まってますんで、ぜひそれを使って皆さんご覧ください。1月はね、試合が多めなので、プレミアムの、2週間無料をね、登録して損はないのかもしれません。はい、今日マンチェスターシティ対エバートンをお楽しみいただいております。ライブフロムエティハドスタディアム。ロドリ、ベルナルド、グリッシュ、うまい、ロドリ、ロドリから開け、オフサイドない、オフサイドでした。さあ投票の方を開始しております。勝つのはどっち、マンチェスターシティか引き分けかエバートンかということで、皆さんぜひご参加ください。
これはエデルソンです。開け。ストーンズからデブライネ。ここ曜日から縦、カルバトルイン、カルバトルインから、ここ芝く。あかんじの芝木です。デブライネ、縦がある。縦を使った。さすがにこっちながりません。さあ、オナナから、失礼、ゲイでした。タルコフスキー。やっぱね、皆さんこういう時間 LINE 返しましたね、多分ね。はい。明けおめ LINE を返すかもしれないですけども。私にそういう時間ちょっとないんでね。それハーフタイムとかにまた返すことかなと思うんですけども。はい。ハーランド。明け。グリリッシュ。リリッシュ、縦行く、ベルナルド・シューバー、ベルナルド・シューバーからのクロス。ロドリ、アケ。ロドリ、グリリッシュ、ロドリ。ストーンズ。ルイス、ストーンズもちょっと最近怪我しなくなっちゃった、しなくなったんでね、ここでちょっと定位置つかんで、シーズン終盤は、しっかりやっていきたいですね。さあ、ベルナルドから、アケ、ロドリ、新年勝ってくれんとちょっとモチベーションやばいよ。ベルナルド、フリーキック、はい、フリーキックです。え？は？シミュレーションなわけだとしたら倒れるのめっちゃ前で。なあ。倒れるのめっちゃ前よ、今の。だとしたら。よいしょ。あんま寒くないな、今日。今夜は。シティもね、昨シーズンとかと比べたらちょっとね、失点数が多くなってるってところで、まあ、得点数がね、ずば抜けて高いんですけども、失点数はちょっと多めというところで、ね、順位も2位ということで、アーセナルに首位を譲ってしまってるのでね、ここら辺で、絶対に落とせない戦いが、1月、10月続くかなと思います、プレミアリーグ。最大目標はね、最終目標はチャンピオンズリーグ制覇なので、ね、そこに向けての、いかにプレミアリーグターンオーバーできるかというところも含めてですね、戦い方にさらに、磨きをかけていかなければならないのかなというふうには感じるところですよね。ファールは
取ったんでしょうか。右サイドバックパターソンです。コメント出すわ。ちょっとかぶとってもいいか俺と。多少年越しシティはどうすか。いやもう楽しいねやっぱり、うん、これがなかったら、これがなかったら本当に俺楽しみなかったよ今日マジで、うん、これのおかげで楽しみがあるけど、唯一なんとか生きるモチベーション出た。エバトン、あ、そうか、ストーンズフルス対決ですね。よいしょ。ストーンズ一回出る。大丈夫か。それ10人、1時10人、あ、戻ってきた。そこ戻ってきました。ストーンズ。でぐらいね。でぐらいのスローイン。だいぶ戻して、ロドリ、開け。ここでミスしないんですよね、この自陣でのあれに対して。ベルナード行った。ロドリ、マフレズ。マフレズから右下。ペナルティはないか。コンファールない。デブライネ、ベルナルド・シウバ、特にの位置。うまいな、リコルス。やっぱり感じ。グリッシュ、グリッシュ来た。デブライン使う。こういうの得意ですね。チャンスでした、マンチェスターシティ。さあ勝つのはどっちということでね、4票入っておりますけども、マンチェスターシティ 100% です。よろしくお願いします。ロドリ、いいね、いいボールだ。グリッシュ、デブライネ入れた。アフレッツセル、うん、またスローインシティです。
いけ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 。あかんし。ってぐらいね。ナイス。余裕だ。素晴らしい。グリッシュ。マフレーズ来た。マフレーズ。イエーシ！ハーランドー！先制マンチェスター、すごい今の。喉痛。すごいハーランド今の。ゴールフォースディスコーバーイ。ナンバーナイン。エリン・ハーランド。カワンセティ。すごかったよ。今すごかったよね。これで点取れたらもう負けないよね。これで点取れるわけ？いや、マジ？またハーランドだよ。マジ？すごいぞ、あれ決めれるのは。さあ、まだわからない。ミコレンコからカルバートリンですが、これはすごかったぞ、ロドリ。さあ、2023年最初のゴールはエリン・ハーラン。まあ、それ日本時間なんですけどね。そう、まだ多分彼らは2022年なんですけど。ルイス。ルイスがベナルシーバ要求。さあ、グリッシュがいる。グリッシュを見ない。ベナルシーバからハーランド。ワンチャンあるゴールでした。ハーランド、あれで点取るのすごいな、本当に。すごかったよ。あのマイナスのクロスで、あれでね、まあ対戦難しいけど枠入れてね、まあもちろん正面のシュートなんですけど、すごいよ。あれ決めてたらね、なんか、やっぱ負けないよね。そんなに、簡単には。マフレーズ。まだある。コーナーですか？はい。すごいシュートでしたね。いや、惜しい。オッケー。でぐらいね。縦下、グリッシュ。オフサイドない？オフ、あれ、オフサイド。オフサイドなかったよ。でぐらいにした。ファールか。ファールか。ファールかよ。惜しかったんやけどな、かなり。
危ない。怖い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 。勝ってよ、頼むから。前半30分ぐらい経過してますね。さあ皆さんぜひね、コメントの方を積極的に言っていただけると助かりますね。はい。コメントたくさんくれると話盛り上がっていきますね。ぜひコメントよろしくお願いします。投票も7票入っておりまして、全部マンチェスターシティですね。はい。ありがとうございます。マンチェスターシティファンが多いかもしれないですね。さあ。フリーキック。オッケー。グレイ。コマフレス。ゲイエ。パリサンチェルマンが来ましたね。ゲイエ。タルコフスキー。今季21ゴール目、エリン・ハーラン。呼び。この取り降りてきて、どこしばいて、グリッシュからハーランド、ハーランド行く、デブライネ、デブライネから、デブライネから左、ハーランド使いたかったですか。オンフィールドレビュー、プレイオン。疲れてきてる。疲れてきてるわ。やらかしたわ、さっきの。さあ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 。飲み物とかちょっと。飲み物して、本日は、あやたかです。ロドリ、開け、えい、イエローカード、パターソン。フラム対サウサンプトン、フラムが先制しましたか。
耐え、耐え、こっから耐え。やばい。今日は失点したくない。なるべく。ナイスナイスナイス。よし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 。さあ前半も35分経過です。さあぜひ皆さんコメントの方でよろしくお願いします。はい、たくさんのコメント待ってます。すげえ家から。チャンス。ミコレンコから。やばい。よし。マフレーズ。取れなかった。パナソンやばい。くさってきた。ナイスクリア。ナイスクリア。さあ勝つよ今日は。この切り返しがやっぱね、マフレスの切り返しが深いですからね。すげえよ。ね。すごい選手ですね。ちょっと先制ゴールちょっとビビりましたね。あの文字で決められる人はなかなかいないですよね。ふかしちゃったり、うまくいかなかったり、枠取られなかったりするんですけども。取られてきますから、しっかり。この辺は点取れない時には頼もしい選手が、まあ、ジェスターシティにやってきましたね。ルイス来た。ルイスの成長著しい。ストーンズもこの辺でね、スタメンを定着していきたい。ベナード、グリッシュ、アケ、マフレズから、あーっとやばい、耐え耐え、耐え、オッケー、とりあえず、とりあえず耐え。取れそう。
そこ取れないとまずいよ、かなり。あけ、素晴らしい。さあ、歓声が起きます。エティハド・スタジアム。さあ、マフニー。ストーンズ、ロドリ、さあ、もなく前半終わりますね。早かったですね。コメントが見えてないな。こんなもんじゃね？俺変えたっけな、さっき。さあ、前半40分です。ストーンズ、さあ、デブライン行った。さあ、サイドチェンジ。ベルナルド・シウバ、いいプレー、いいタッチだ。ロドリ、ロドリ。アカンジ。カモンセテ。ルイスから、さあ来た、グリッシュ、さあ上がれ上がれというグリッシュ、オーバーラップして、アケから、コーナーですね。はい、差し出し、ブリッシュ、デブライネ、デブライネからのクロス、デブライネ、またデブライネで、ロドリ、ロドリからハーランド、ファールだけでハーランドガッツポーズですけども。もうシティの王様ですね、ハーランド。さあ、なるほど、ゴドフレイとハーランドやり合ってます。さあ、デブライネ、フリーキック。デブライネ、蹴る、ストーンズ、惜しい。ポストだ。惜しかったけど、
とイエローですか。コーギーでイエロー。もったいないですね、タルコフスキー。ストーンズが、何ってなってましたね。切り抜かれたときに。いや、ストーンズ惜しかったですね、これオンサイド。ポストです。いや、惜しかったな、ストーンズ。アーランド、イエローカード。OK。45分経ってますが、アディショナルタイムは。アディショナルタイム何分なんでしょうか。3分です、アディショナルタイム。前半アディショナルタイム3分です。あ感じ。開け。来たぞ、チャンス。レナルド。さあ、マフルーズ来た。マフルーズ。ルイス。まだある。終わってない。開け。ルイス。マフルーズ。ルイス。ロドリ。ストーンズ。ロドリ、ベルナルド・シウバ。ストーンズ持ち上がって、これがいいよね。この持ち上がりやっぱ非常に重要になってくる。組み立てる上で。重要。予備。終われ。さあ、前半終了のホイッスルです。1対0、エーリン・ハーランの先制ゴールでシティが先制をして後半に折り返すという展開になりました。さて、まあ、ストーンズの決定機もあり、ハーランドもね、スタジアムを煽るような、観客を煽るような、まあ、行為もしましたけども、ハーランド余裕の表情でございます。さあ、マンチェスター・シティ対エバートンの一戦、ゲームは、1-0、前半シティが1点リードしてハーフタイムを迎えております。それではハーフタイム、皆さん、15分間、また15分後にお会いいたしましょう。
後半スタートでございます。まもなくですけども、さあ2023年最初のゲーム、マンチェスターシティ対エバートンの一戦、お楽しみいただいております。ゲームは 1-0 ホームシティリードで、まもなく後半がスタートいたします。よく始まる時計。さあ今後半が始まりました。私の方ではね、はい、エンド変わって後半です。右エンドが、ホームのマンチェスターシティ、そして左エンドが、ピンクのユニフォームが、エバートンです。今から撮影、お疲れ様でございます。元旦から元旦の1位ですけどもね、はい、頑張っていきましょう。体調の方はまあ割りかし優れてきましたんで、はい、結構この試合のね、興奮で元気が出てきました。まあ、勝ってくれたらなお元気と、まあ、これもしかしてここで逆転負けとかするともう結構体調も結構やばいかなっていう感じなんですけどね、頑張っていきましょう。そのためにはシティの勝利、シティファンと一緒に皆さんと一緒に、時間を共有することは非常に重要です。よろしくお願いします。投票の票が投票の方が11票入っております。マンチェスターシティ 100%、 これなかなかないですね。ここまで極端になることは、はい、あんまないんでね、はい、結構珍しいなっていう感じですね。明日のためにも今日はシティ応援するわということでね、ありがとうございます。 いつもシティ応援しとってほしいけどね。さあルイスマフレス、まあ2点目が来ると結構勝ち確かなみたいな雰囲気出ますね。前半エバートンはシュートゼロでしたから、なかなかその状況を打開するのは難しいかなと思います。アッケーベルナルド頑張れ、シャー、ありがとうございます。ファーオッケハランドがベルナルド・シーバーですか、うん、あれオフサイドも取られないね、あんまり。さあアッケーはねここ数試合出番出てますけども、攻守ともに活躍してます。ストーンズ、デブライネ、ロドリ、アカンジが立て、ルイスが本当に安定してますね。ここまで安定してるってのはなかなかないですよ。18ですからね。冷静さが18にしては本当にすごいというところで、まあ、デブライヌみたいな冷静さを感じますね。グリリッシュ、
グリッシュ、縦いくグリッシュ、こうなんですか？こうなんですね。はい。3分か。後半3分です。パターソンでした。デブライネからのボール、ロドリ、曜日でしたが、ナイスリゴルイス、デブライネ、ロドリ、デブライネ、さあアーリークロスある、デブライネ自分で行く、おっと、こうただアカンジが前から行く、ここまた前ボール、マンチェスターシティ、ちょっとさすがにコメント邪魔になってきたか、コメントちょっと消そう、ここういしょと、こんなもんでしょうか。清原さんコメントありがとうございます。体調大丈夫ですかということで、おかげさまで結構良くなってきておりますんで、はい、ちょっとまだなんかね胸が痛い感じがあってですね、ちょっとまだね完璧じゃないんですけども結構良くなってきます。実際元気ですし、熱も出てないんでね、熱も出てないし、倦怠感もそんなないんで、比較的元気なんで大丈夫です。さあやばいよこれ、 OK、 あかんじ、素晴らしい、まあフレーズシャーロドリ開け、シティファイト、ナイスストーンからのサイドチェンジ、グリッシュ、あ、さすがにね、ガニサス厳しかったか、主審がちょっとどうしましたか、まあ、近年ねこの V レフェリーのね機械トラブルっていうのはちょっと問題になってましてね、まあ、ヨーロッパのサッカー見てるだけでもちょっと多いかなっていう感じはしますよね。サイバートン、フランク・ランパード監督です。ちょっとこれはねアディショナルタイム長く取られちゃうかもしれませんね、プレーが止まっております。袖の裏ですか、袖の裏に何か通してますな。アンドレ・マドレー出身、え、これ副審か、副審でした、すいません、アンドレ・マドレー出身が今映ってるのがアンドレ・マドレー、マドレー出身と、これ副審ですね、はい、第4審また副審ですね、雨で行っちゃいましたかね、ちょっと機械がね行ってしまったかもしれませんね。じゃあ勝つのはどっちの投票13票ですけども、マンチェスターシティ 100% ということで、本当シティファンがたくさん集まってきてくれております、ありがとうございます。なかなかねここまでねいつも偏ることがなくてですね、はい、すごいですね、ここまでちょっと偏ると思ってませんでした。シティファンの皆さんはね素晴らしい新年を迎えていきましょうということで、
というわけで皆さんコメントぜひぜひよろしくお願いします。シティファーの皆さん一緒に盛り上がりましょう。エイリン・ハーランです。マンチェスターシティ、ジョゼップ・クラウディオラ監督です、ね、今年はね、2年の契約延長もしまして、ペップ・クラウディオラ、7年体制、いや9年体制になるということになります。かなりね、時間、てか試合止まってますね、はい、皆さんどうですか。今ちょっと試合が止まってるんですけども、2023年はの抱負なんかありますか。皆さんぜひ抱負、やはりね、マンチェスターシティ的に言えばチャンピオンズリーグ優勝ですかね。野望をね、やっていきたいですよね、制覇したいですけどもね、まあ、そう簡単でもないですから。シミハルさん、サッカーチームを作る。おお。え、それマジ、いいね。ぜひ私も入らせてください。サッカーチーム作るか。ジョニー FC。リアルジョニー FC。リアルジョニー FC 作りたいな。入ります。入ります。入らせてください。やっぱね、ワールドカップの影響がやっぱ大きいっすよね。ワールドカップでやっぱりこう、ハマってくれる方がやっぱ多くてですね、たくさんの反響をいただいております。さあ、笑顔のフランク・ランパード監督です。スパイクも買いましたか？いいっすね。僕もスパイクね、あるんですよね、いくつか。てか、それこそ、もしかして、今回ね、まあちょっとまあ、また動画で話そうと思うんですけども、まあ今日ちょっと今、試合も止まってまして、時間もあるんで話したいと思うんですけども、まあ、今回ちょっとコロナウイルスじゃないかということで疑って、今回、今日のお昼ぐらいにですね、PCR 検査の方に行ってきたんですけども、まさかの陽性、あ、陰性で、陰性で、はい。で、それで、ね、自分的にはもう完全にコロナだと思ってたんで、結構嬉しかったんですけど、陰性でよかったなってまずほっとしてたんですけども、多分その、風邪っぽいというか、風邪っていう、風邪じゃないんだけど、何かの病気で、で、わかんないんだけど、わけわかんないんだけど、一応症状として、試合再開しましたけども、はい、試合6分止まってたらしいんで、アディショナルタイム8分、9分、10分ぐらいかもしれないですね。はい、でね、まあ、喉の奥らへん、こうなんか喉、いわゆる喉鎮魂って言われるところですね、この辺が痛くなって、この奥らへんですね、ちょっと名前、漢字が難しかったんで、あれだったんですけど。が痛くなって、唾を飲み込むとすごくなんかね、気管に引っかかるような気分になって、呼吸するたびに肺が痛いっていう。そうで、ほんと寝れないぐらい痛くて、で昨日もね、昨日じゃないな、あ、そう、昨日も2時半まで全然寝れなくて、でとにかく呼吸するのがしんどいみたいな、呼吸困難の状態に陥っちゃったんですよね。でそれがあって、まあはい、
で、最近、耳はちょっと良くなってきたんですけどね。はい。で、結局何の話しようとしちゃったんだけど。わ かる？この試合以外の話してると、趣旨忘れちゃうっていう話の。ちょ、まだ何だっけ？何の話してたんだっけ？結局俺は何が言いたかったんだっけな。ちょっとごめんなさい。血迷いました。さあ、15票入っております。100%です。ありがとうございます。ほんとシティファンの集まりだ。そう。で、怖かったんですよね、すごい。で、ああ、そうだそうだ、思い出した。話の趣旨思い出した。で、昨日じゃないな、おとついと、さらに3日前、連チャンで、2日前と3日前、連チャンでサッカーしたんですよ。3時間。で、久しぶりに動かして、もう全身今筋肉痛なんですけど、正直。全身筋肉痛、やっぱそういう一急に、ちょっと無理に体を動かしたせいで、ちょっと心臓が来ちゃったのかなっていう。そういう可能性が一番高くて、現状考えられる理由としては。で、熱もないし、気持ち悪くないわけ。ただ、その、コロナの初期症状として、こう、胸が痛い、呼吸困難、お、コンパニー来た。晩餐コンパニー。コンパニー氏がいるよ。ね、元マンチェスターシティのね、ベルギー代表ディフェンダーシティのね、ここ10年を支えてきたレジェンド、ディフェンダー、バンサンコンパニー選手が、選手じゃないわ、監督ですね、今、イングランドの2部のバーンリーというチームの監督のバンサンコンパニー氏が今日試合見に来てますね。はい。多分病気ではないと思うんですけど、はい。まあ多分急に動かしちゃったせいなのかな、体を。確かにもう体中もね、正直、きつい、もう動くのもきついくらい筋肉痛なんですけど、でもね、今までそれでね、筋肉痛とか何回もなったことあるけど、その何回もっていうか、そう、なったことないんだよね、こんな胸の痛みと。呼吸しづらい。もうね、怖いよ、呼吸しづらいって。マジで。クソ怖い。呼吸しづらいよ、本当に怖いんで。まあネットで調べるとパニック状態に陥る方もいるっていうふうに書いてあったんですけど、僕もパニックでしたよ、正直。パニックってたんで、で、寝ようと思っても、深呼吸したらめっちゃ痛いし、かといって、もうほんとちょっとの呼吸だけで痛くなるんですよ。で、なんかちょっと鼻も詰まっちゃってて、その時ちょうど。まあ、そこは全然今は鼻詰まってないんですけど、ちょっと鼻も詰まっちゃってて、なんか口呼吸しかできないみたいな。で、口呼吸だとなんか気持ち悪いし、うん。みたいなのが続いて。で、今乾燥してじゃないですか。ただでさえ乾燥してて、今ストーブつけちゃってるんですけど、ストーブもつけてるせいからか、空気も乾燥してるから、唇が次乾燥してきちゃって。で、唇がパリパリになって、まあ今もパリパリなんですけど。で、なんか口呼吸したくねえ。でも鼻もなんか詰まってるから呼吸できねえみたいになって。全然寝れなくて。で、寝れねえから YouTube 見るかっつったらもう終わりだよね。うん。YouTube でちょっとね、こう、パニック状態からちょっと解放されたんですけど、一瞬。またちょっと、ね、寝ようと思って、スマホ消して寝ようと思ったら、ああ、やっぱきちいみたいな。呼吸できねえみたいな。そういう状態が昨日ずっと続いてまして。でもね、症状が出たタイミングもね、完璧に覚えてるんですよ。昨日の夕方5時ぐらい、5時50分ぐらいですね、本当。正確に覚えてるんですけど、急に痛くなったんですよ。で、その時は別にね、家族にも何も相談せずに、なんか痛えなと思って、そのぐらいでとどめるじゃないですか。で、風呂入った時もなんか痛くて、で、風呂入って速攻ちょっと自分の部屋行ったら寝ちゃって、2時間ぐらい、2時間じゃない、1時間ぐらい寝て、起きたら、さらに痛くなってて、何と思って。で、さすがに親に相談したら、コロナじゃないって言われて、で、っていう感じです。はい。で、これコロナちゃうって親に、まあちょっと言われて、で、その日はちょっと早めに休んだんですけど、早めに休んだっつっても、寝れなくて。で、動画出そうかなとか思ったけど、で、いろいろ調べていくうちに、どんどん不安になっちゃって。そう。え、こういう症状本当にあるんだ、みたいな。で、全く同じなんですよ、その、唾を飲んだ時に、
喉の奥で引っかかるような感じがあるっていうのっていう条例も、症例もあったんで、うわこれ終わったわと思って、その時点ですごい萎えて、で大晦日は何もできんわみたいな。であれ1週間ぐらい、ゴールフォーエバートン、スコアバイ、ダンバイラボン、ディマライ・グレイ。もう、本当に最近クリーンシート少ない。いった。少ないチャンスものにされるのが本当にきつい、精神的にくる。いや、これで逆転とかただほんましんどいな。ほんましんどいぞ。ちょっと話戻るんですけど。っていう、まあちょっと感じで、ちょっと今に至るって感じですね。で、年越し配信とかもちょっとダメになっちゃって。で、ちょっと友人と会食に行くつもりだったんですけど、それも全部なくなっちゃって。っていう、で今日は一日中家にいたっていう、すごい面白くない大晦日でした。はい。で、部屋にテレビもないからさ、なんか『逃走中』とかもあんま見てなくてさ、まあ、TVer とかで見れたんだけど、見てないんだよね、結局。で、全然楽しみなかったね、今回の大晦日。ただまあ妖精じゃなかっただけでマシかなっていう感じでしたね。はい。来た、行け、行け、行ってくれ、頼む。ファールない。グリッシュ。あ、フレーズ。あ、フレーズ。これマジ、勝てんかったやばいで。メンタルやばい、ほんまに。活動休止、負けたら。活動休止復活。まあ、今日10時間活動休止したんですけど、再び活動休止。普通に。やってらんねえよ。採用。で、ぐらいね。でかいねん、ボケ。まあ、時間結構あると思うんでね。さっき結構10分ぐらい多分止まったんで、それのおかげで結構時間はあると思うんですけど、あれ失点するかね？モペイと誰？誰だった今？ちょっと分かんなかった。イボービーからやばい、本当にやばい。ゲイエーからナイス。やばい、まだある。コーナーだるい。コーナーだるいって。いや、ワンチャン病気だよね。ワンチャン何かしらの病気があるかもしれないと思ってね。俺は心臓がん初期症状とか調べちゃったりしてんだよね、たくさん。怖くてね。普段普通に生活しててやっぱね、呼吸困難というか、息苦しいなんてことはないですからね。皆さんもね、本当僕が今回の件でやっぱり、より一層コロナが怖く感じたんで、
今後もね、皆さんもね、これからはもうコロナと共存ですからね。はい。いくらでもね、学校や職場にいますから、コロナは。かかっても、冷静にね、僕みたいにパニックにならないように。モペイと、あ、これも次に下がりますか。あ、コールマン来たね。コールマンってあのコールマンじゃないよ。ブランドのコールマンじゃないよ。スペル完全に一緒だからね、コールマン。うん。ブランドの方のコールマンではございません。サッカー選手の方のコールマンです。キャプテンか、コールマン。コールマンキャプテンなんやね。実はね、エバートン来た。ハラン来た。惜しい。めっちゃ惜しいけど。うまい。サッカーチーム。まあ、シミハルさんはね、まあ同級生というか、同じ学校というか、一緒なんであれですけど、あれですよ、某学校のだから、サッカー部を、ジョニー FC チームを集めて芝いてみたとか。いいんちゃう？それはそれで。そしてそのメンタルいくかもしれないけどね。しばけたらすごいけどね、それは。あり。あり。わきよさん、失点したよ、また今日も。やばいって。まあ、無理ゲーだったけどね、キーパー的には。キーパー的に無理ゲーだったから許してあげて、エデルソンに関しては。待って、本当に勝てない件について、待って。我に返った、今。我に返ったけど、これ、ま、やばいよ。71分だよ。あと、約30分だよ。やばいよ。アディショナルタイム10分ぐらいあるからね、これ。やばいって。あと30分で。ね、これさ、すごいじゃん。スーパーゴールじゃん、これ。ね、もうほんと失点しすぎだよ、最近、ほんとに。しばくぞ、ほんま。つい失点したらしばく、ほんま。いや、正直無理ゲーだわ。ほんとに。無理ゲー失点。マジで。さあ、ストーンズ。ナイス。ナイス、リコ・ルイス。ルイス、ほんと強い。マイボー。よし。でかい。ジョニー氏は経験者ですかっていうことで、まあ、おっと、引き分けに6%入った。まあね、入るよね、そりゃ。引き分けしそうだもん。で、現時点で引き分けだし。ヨニシ経験者かっていうとね、来た。惜しい。で、シュート行くタイミング間違ってんだよね。そこはクロスなんだよね、普通に。ジャックは。あの辺がもうちょっとね、綺麗になってくれば。あれはハイラインや、残念ながら。経験者では残念ないんですよね、私は。ないんだけど、もう申し訳ないけど、ちょっと結構うまいんでね。いや、いける。いける。勝てよ。
ペナルティーないの？レフリー。むしろ経験者じゃないんだけども、あ、うま、う、ジョニー経験者じゃないけどうまいんだよねとか自分で言ったら高評価1個減ったわ。ありがとうございます。まあ、仕方ないですね。経験者じゃないけど、まあ割りかしでいきますね。多分動画にも上がってんじゃないかな。普通に俺の YouTube に上がってんじゃないかな。1個な、な、に、1、2本ぐらい動画、サッカーやってる動画上がってんじゃないかな。それこそね、2日前にサッカーした時は結構調子良かったんですよね。だいぶ。ただまあシュート系ばっかやってるからさ、ちょっと走りが遅いからさ、走るのも遅ければあれだから、体力もあんまないから心臓痛くなるよな。昔はね、昔っていうことじゃないけど水泳僕普段やるんでね、惜しかった水泳やってた、水泳バリバリしてた時は一番良かった時は本当体力すごかったけど、今もう全然体力ないんでね。そうそうそう、全然多分走れないから、そうキック系ばっかりなんだけど。グリッシュ来た、いけ、ペナルティ取れる、ペナルティ取れる、ペナルティ取ってもいいんやけどな。渡る、ぜひ皆さん高評価の方よろしくお願いします。トム・デイビスが来ましたね。トム・デイビスもね、なんかトム・デイビスももうちょっと出世してくれるかと思いきや、意外とね、意外とちょっとエバートンでも苦戦しつつあるというか、もっとねブレイクしてもいい選手なんだけど、まあまあまあ、まあ、某学校のね、なんだっけ、体育の授業かなんかで、ね、フットサルあったよね、確かね。期待してください。フリーキックとか最近めっちゃ決まってんだよね。一昨日やったサッカーも。フリーキック決まってるから、めちゃめちゃ。これ勝てんかったらやばいってほんま。あと25分ぐらいあるんかな、下手すると。え、6分止まってたんだよ、だってそれ以外含めて大体3分ぐらいあるじゃん、大体だから10分ぐらいなんで、大体アディショナル。これ勝てんかったらやばいでほんま、マジやばいよ。早く出ろよ。ちょっと失礼する。スマホの通知来たらもう個人情報我々終わります。極限チャレンジ。よいしょ。じゃあみんなも本当手洗いうがい、殺す気には気をつけてくれ。本当に呼吸困難マジビビるからね。まあ、ちょっと誇張表現しすぎかもしれないけど、ナイス開け、開けいけ。
滑っちゃったデブライネやだファルないバック言っちゃった言っちゃいました失礼言っちゃいました出ちゃったさあ投票17票入っております。勝つのはどっち？マンチェスターシティ 94% 引き分け 6% です。耐えだよ耐えだよ耐え危なほんま危ないこれまあ失点したら終わりやからな。ファールないな。勝てんかったやばいよこれほんま。あと20分ぐらいや約10分以上取ってくれたら嬉しいけどね。いやこれやばいってやばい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 。ダイナジョニーのメンタルやばいやばい。2時やからね。明日初売りとか行くからね。普通に頼むで買ってくれよ。今日買ったんかって話にならんでほんま体調悪化するから勝てんかったら。もうせっかく先制していけると思ったのにスーパーゴール返されたでしょ。しょうもなしょうがないな。ほんとスーパーゴールやったから。ちょっとなんか顎さあほら今もね、実はプレー止まってますからね。ちょっと試合映像みたいな方がおるかもしれないですけど。プレー止まってるから、ね、もう12分ぐらい行くんちゃうアルシャのタイム。全体見物の。さっきね、前半の始まりぐらいにね、レフェリー主審の、あ、第4審かな、うん、第4審の方のね、ちょっと、この辺のなんか機械がちょっと壊れちゃってですね。それで6分ぐらい実は止まってたっていうことで、試合が。まあ、その間にちょっと自分自身の話をちょっと織り交ぜながら配信をちょっと送ってたんですけども、プラスまあ今もちょっとね 2,3 分止まったんで、僕10分以上絶対あるなっていう感じしますよね。アディショナルタイムなんでまだ残り時間は20分ぐらいはあると見ていいんですけど、とはいえ一時の状況これ結構厳しいんじゃないですか。リブラインに来た、リブラインのクロス、ハーランドあるけどね今の。来たリコルイスからベルナルド、さすがにねガニサス、ファールない、ファールないの、ナイス、あ、とりあえず行け、デブライネ、デブライネ行ける、惜しい、マフレーズ、まだある、ねえ、なんで入らないわけ、入らなかった、マジかよ、マジか、今の入らないの。そうだろう。さすがに入った思うだけどな。マジか。フォーデン来た。フィル・フォーデン準備中。やばいって。グリッシュナイス。いきいき、負けんな。負けんな、負けんな。負けた。あ、ハーランドある。グリッシュ。グリッシュからデブライネ。コーナー。よし。よし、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 よし。ファック!パソコンやばい。この全画面が途切れた今の台で、台湾で。もうほんま2023年最初からこんなやばいって。メンタル揺さぶる系やめてもらっていいですか。マジで
頑張れ。ナイス。いけ。うまい。相棒。よし。うわ、めっちゃ帰る、めっちゃ帰る。いけ、ラストある。いけよ。負けんな。ナイス。トーンズから、いや、やってるわ。ねえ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 、全然時間ないよ。やばいやばい、本当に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 やばい。全然あれし反応してないんだけど、指のあれが、指が反応しない、全然。ほんまやばいって。あぶねえ、ほんとに怖い。ファール。オッケー。はい、交代。さあ、ユンドン入ってグリーシュに変えてフォーデンですか。はい、さあ、アルバレス来ました。ワールドカップ、アルバレスとツートップ組む感じですか。やばいやばい、これほんまやばいって。なんかこれさ、指の認証、指紋認証全然反応せないけど、最近なんか嫌な予感するのが関係んかもしれん、今日やばい、ほんまほんまやばいって。誰も見てないし、ねえ、やばい。シティボールか。オッケーオッケーオッケー、ほんまやばい、ほんまやばい。勝てんぞ今日。勝てんぞ今日、マジで。さあ、いけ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 。
やばい。勝てないかも、今日。ナイス。ナイスプレス。やばいやん、もう勝てんやん。これ勝てなくない？エバートン6倍になった。アルシャル何分？すごいやろ、多分11分。まあそんぐらいあるよね、シンプルに。ゴトフレ厳しいか。やばいやばい、これこれやばいやばい、ほんま。10分の間にゴール割れる？いや、ここで引き上げたらマジでアーセナルとの差やばいって。いやいやいや、ナイスパス。あかんじからストーンズ、ストーンズからバッフレズ、デブライネからフォーデン。いやー、ピックフォードか。おい、時間使うなって、ほんまやばいやばい。いけいけいけ、ほんまいけ、頼むぞ、行ってくれ。行ってくれ、頼むぞ、頼むぞ。ロドリから来た、これ結構得意。マフニー、ナイス。いいよ、まだ終わらない。さっきのが決まってたらな、今日きついかな。
それいいね。いや、惜しい。コーナーコーナー。やばいやばい、ほんまやばい。あと7分ぐらい。ほんまやばいって。ほんまやばい。これやばいんちゃう、マジで。マンチェスターして85%になりました。さあ、引き上げも10%増えて5%と。惜しいけどな。胴上げたのぜひ見てねと。勝てますように、ではおやすみ。もう終わったわ、ほんま。いけ。迷おう。よし。いえいえ、ナイスナイスナイス。来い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 。いいぞ、いいぞ。こうもうほんなんか最近重くない？もう。やばいってこれ負けたら。負けたら引き分けたら。アーセナルとの差はやばいってほんま。追いつけんって。惜しいけどな。めっちゃ惜しいけどな。それはないで、リュンドは。ナイス、フォーデン。踊る歌。いやー。コーナーのところもコーナーになってないわ。どっち？こうあれないんか。待って、やばいんちゃう？これさすがに。いや、手のマーク？手のマーク？まあ、今季こういうの多いな、ほんま。ひたくさいな。ひたくさいっすね、だいぶ。まあ、アディショナルタイム11あるとはいえよ。あともう5ですから。目安まで。やばいやばい、ほんま。やばいぞ。でも今季奇跡起こせる率は高いから、結構、シティはね。そう。まあ、昨シーズンとかも多いけど、もちろん。でも逆転勝利とか、こういう劇的な勝利ってあるけど、今年結構そういうの多いんでね。いや、やばいって。あと4分しかない、もう終わった。あ、なんか、これをなんか楽しみにしとったのに、今日。いや、これショック、来た。いやー、マジかー。惜しかったー。いけいけいけ。で、裏に来た。バレない。オッケー。開け。こんなしんどい試合ばっかや。最近のシティは。シュートないぞ。デブライネ滑りすぎや、さっきから。やばいって。ファウルないな。おいおい。今日終わったわ。勝てんわ。これは引き上げたな、どう考えても。これはどう考えても引き上げたな。いや、パスの部分とかやっぱ、ちょっと完璧やけどね、正直。完璧すぎてちょっとびっくりするけど。これが普通になりすぎて自分が怖いけど、だいぶ。
これやばいって。もう2分しか、あ、終わった、2分しかないわ。はあ、うわ、すげえ萎えるわ今日は。うわ、ましてやる気なくなった全部。最後まだある、なんかある。うまい、全部うまいけどね、全部うまいけどな。いや多いよ最近本当にこういうの。いけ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 、ファールない。あと1分しかないんですけど。もう終わったやん、もう。まだある、いけ、フォーデンコーナーやろ。 OK、 惜しかったけどね今ね、わりかしすごい突破やったけど。30秒しかないよな、あと。詰んだわこれは。引くお前、ナイス。まだある、まだ終わってないぞ。よし、ファール取った、よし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 、まだあるまだある、まだあるぞ、まだ終わってないぞ。まだ終わってないぞ。これ決めてくれたの。まだある。デブライネ。コーナー。まだ終わってない。頼む頼む、ほんま頼む。